ゲームコレクターの崎寛です。チャンネル登録よろしくお願いします。今週発売されるパッケージゲームをサイトでチェック。今回チェックするのは、新三国無双8エンパイアーズです。まあ、エンパイアーズ系っていうと、まあ、基本的には無双アクションをやるんだけども、こう、なんだ、いろんなキャラクターを使えたりとか、なんかこう、結構無茶ができるっていうね、なんだろう。まあ、難易度下げればね、ガンガン攻めていくこともできるし、まあそういう遊び方もできるし、だから信長の野望とかね、三国志とか、シミュレーション系の要素を若干こう、加味しながら、こう、結構バリバリアクションで遊ぶっていうね、そういうような作りの、まあゲームかなという印象があって、まあ実際のところ、ここの手元にもね、手元ってたまたまここの棚のところにもね、こう、新三国無双セブンエンパイアとかね、こう持ってたり、まあこれ、Xbox One なんで、これを出したところで、ね、次、今回 Xbox で遊べるかどうかよくわかんないんだけど。はい。まあ、とりあえずパッケージは出ないだろうけどね。今回は、実は新三国無双8をプレイしてないんだけど、だいぶね、7までと変わったって話も、まあ、オープンワールドになったか、って話は聞いてるし、で、それでエンパイアズやるってことは、多分だいぶゲーム内容も変わってんだろうな、ってところで、まあ、とりあえずね、サイトの方チェックしていこうかと思います。はい。ということで、こちら。新三国無双8エンパイアーズ。戦場に刻めその生き様をということでね。これは、あれかな？手前が孔明で奥が芝居なのかな？やっぱり。どうしてもね、こういうの見るときに横山光輝三国志をね、思い出して、あれ芝居ってこうなるんですよ。結構孔明はね、割とこう、イメージ的に、まあ、近いんだけど、やっぱりいろんなキャラクターがこう離れるじゃないですか。趙雲なんかね、だいぶ、ちょっとぷくっとした感じのキャラクターだったり、ね、無双だと、すごいシュッとしてて、多分一番のイケメンキャラだったりするけど、まあ、それと同じで芝居もだいぶね、まあ、芝居も、はい、まあ、そんな感じなんですけど。で、新三国無双20周年記念作品ってことでね、20周年で8なのかってところを考えると、ね、ドラクエとか、のペースとかと比べてどうかなとかね FF とのペースとどうかなとかいろいろ考えるところあるんですけど、多分作品数的にはね、必ずほら猛将伝入って挟んで、でエンパイアーズがあって一回りみたいなねところが無双系なので、まあそういう意味では、まあいきなりあれですよね、 FF13 とか10とかの展開を最初からやってるような感じの、まあタイトルではあるんですけど、まあいいや。2021年12月23日オンセールということでね。まあ一応見ていきましょうか。アバウト。まあ無双ですよね。はい。自由な生き様、治癒交わる工場戦、あなただけの、三国志体験、一騎当選の、爽快アクションと国取りのシミュレーション要素の両方が楽しめるエンパイアーズシリーズ最新作ということですね。ということで、もう、エンパイアーズならではの三国志体験、様々な立場で、武官たちのドラマチックな人間ドラマが描かれる。で、無双武将94名が参戦。新三国無双8に登場した94名の無双武将が全てプレイアブル。また、汎用武将約700名も全て操作可能ということで、まあ、恐ろしいですよね。まあ、まあ、操作するだけだったら多分、まあ、できるんだろうけど、まあ、それぞれのね、汎用武将、700名ってどういうことだ？汎用武将ってそういうことか。無双、武将名はあるんだけども、汎用のどれかに割り当てられてるってことですね。まあ、ただ、操作できるにしても多分同じような感じ。あとは、パラメータいじってて強さが違うとか、まあ、そういう感じかと思うけど。まあだから、ね、あんまり名がなくても、こう、名前がついてれば、名がなくてもじゃないな。有名じゃなくても、武将の名前がついてれば、こう、操作できるってことかもしれないですね。はい。で、縦横無尽の、ちょっと待って、これ、モアって出てるけど、こっちは出てないか。はいはい。で、縦横無尽の采配で、舞台を指揮、白熱の攻城戦。従来のシリーズ作品から大きく、変わり、城周辺一帯のエリアが戦場となり、
城を奪い合う、攻城戦へと進化。どういうことなんだろうね。うん。で、あ、システムに行くんだ。はあ、で本作の戦、え本学、本国、本作の戦闘は従来のシリーズ作品から大きく変わり、城周辺一帯のエリアを戦場として城を奪い合う攻城戦へと進化しました。攻城兵器や、戦闘中の指示を駆使し、敵本陣の、陥落を目指す一進一退の攻防をお楽しみいただけますということで、なんだろう、本当にこれゲームのシーンなのかな。あ、でも結構、あ、これだけだとよくわかんないな。で、こっちはまあこれは普通の無双のあのマップ画面だよね。で、これで終わりなのかな。工場、あ、まだあるか。で、作戦飛行、従来シリーズの飛行に加え、戦局を大きく動かす作戦飛行が、戦闘の新要素として追加されました。戦闘準備で、選択した作戦、飛行が戦闘中に味方の作戦としてミッション形式で発生します。作戦飛行にはそれぞれ成功条件、失敗条件があり、条件を満たすと味方を有利にする効果が発動します。成功条件として拠点の制圧、伝令兵の撃破、工作兵の護衛など様々なものを用意し、発動条件をめぐる攻防を戦闘ごとのアクセントとしつつ、戦術性の高い戦闘を実現します。また敵も同様に作戦飛行を実行します。敵の作戦飛行を阻止すると戦闘を有利に進められます。これはあれか、だからこう一般的なね、無双の場合っていうのはあくまでもプレイヤーが楽しむための環境作りがなされてるけど、このゲームの場合はコンピューター側も一応向こうは向こうの意思で戦ってるっていう、まあ AI としてはね、まあ攻防戦だからね、まあ要はあのお互いが取り合うって感じの、まあ要は多分まあ条件はいろいろ変わるんだけども、そのまあ何かしらね、こう対等な関係で戦ってるようなところがあるので、まあ同じようなことをするしてから、あの同じようなことをやり返せばいいとか、まあそういうところのあの作りってことですよね。でも多分ミッション的には敵が考えて何かやってるっていうよりは、こっちが条件をつけたから発動されてるんだよね。こっちがだから向こうが何か条件仕込んで発生して、こっちが被害被るんじゃって、それを満たすんじゃなくて、こっちが何かしら条件付けすると敵側から何かが出てくるとか、そういうことだよね。伝令兵なんてね、相手が伝令兵出したくないと思ってても、勝手に伝令兵が出てきちゃうってことでしょ。で、それを倒すと、こう、ミッション成功みたいな感じでしょ。だからこっちが特に伝令兵を出そうと思ってなくても、相手が、作戦飛行をやったら、伝令兵が、こっちの伝令兵が勝手に出てきて、相手に撃破されて、でもそれを阻止するってならなきゃいけないから、まあ、これは、まあちょっと複雑な言い方をすると、ちょっとそこら辺が納得いくかどうかわかんないけどね。まあそんな感じかと思います。はい。兵科愛称。本作では武将ごとの新たな、個性としてそれぞれ兵科が、設定されていて、兵士、歩兵、弓兵、騎兵、歩兵の三つ組の優劣関係があります。歩兵、まあいいや。有利な相手に対してはダメージが上昇、非ダメージが減少し、不利な相手に対してはその逆となります。また歩兵は、工場兵器との、への攻撃力アップ、騎兵は拠点へのダメージ増加、弓兵は、採射攻撃で、実行可能など、各兵科に特殊な効果が用意されています。まあまあ三つ組っていうところを覚えておいて、あとはその戦ってる自分が今使ってる武将のに絡むのかな、相性っていうの。で、決戦モード、城門を突破すると決戦モードに突入し、敵総大将が、出現します。敵総大将を撃破すると勝利となります。
全敵武将が再出撃し、最後の激しい攻防を行う一方、抵抗を行う一方、撃破して、捕獲するチャンスにもなります。あ、なるほどね。これはだから、ここで仕留めてきたよね、この強い武将をね。うん。どうなんだろう。これで捕まえると、なんだろう、こう、中心、なんだ、こう、相性じゃないや。忠誠度とか上がるのかな。まあいいや、政略システム。これまでのエンパイアーズシリーズおなじみの自由度の高い内政は本作でも健在です。半年に一度開催される評定で決定した勢力方針に従いつつ、プレイヤーが所属する勢力が、大陸全土を統一することを目標とします。目指します。毎月実行できるコマンドでは、新たな武将を探して仲間に加えたり、やや装備アイテムを、購入できたりするほか、プレイヤー武将の地位に応じて、軍事や内政、外交などの様々なコマンドを実行できます。ということで。まあ、これが普通の、普通に、でもまあ、今までと同じってことだよね。基本的には。まあ、実行される内容が違うのかもしれないけど。うん。はい。で、あ、これで、これで、さっきの、この先は見たのかな？サンスク、この辺は見たか。で、ムービーはいいか。これかな？あなたが主役の三国志。こう、シナリオ。シナリオは、黄金のラインや石壁の戦いなど、時代の異なるものが用意され、プレイ中に様々な歴史イベントや、イベント戦闘をプレイできる。また、ダウンロード豪華版である、デラックスエディションには、購入者特典の特別なシナリオもってあるけど、これはデジタル版なのかな？ダウンロード豪華特典か。ダウンロード豪華版って書いてあるね。通常、パッケージ版でもあれでしょ？通常版となんか、なんだかボックスがあるんでしょ？これ。そっちには入ってこないのかな？まあいいや。ちょっとそれは後で見よう。で、3人3用の三国志体験。本作、なんで、いや、3人じゃない、100人。なんで3人上なんだろう。三国志の3が100人いっちゃったかな。100人100用の三国志体験。ということで、本作には決まった攻略方法はなく、5全武将生存で天下統一。好きな武将を集めて理想の国を作る。あえて国に属さず、在野から旗揚げし、全土統一を目指す。目的のためなら、非道も許さない、悪逆プレイなど様々なプレイスタイルで、自分だけの三国志を作り上げることができる。また本作では、プレイヤーのプレイスタイルを反映するや、6つの名声値に応じて、称号を獲得できる称号により、称号により武将同士の相性が変わるほか、善悪の2種については、専用のイベント分岐がある。善悪っていうのはどうやって判定されるんだろう。ちょっと気になるよね。これはどっちかというと、何をすると善で何をすると悪になるかってところは、よくわかんないな。でもこのなんか、在野から旗揚げして全土統一っていうのはなんか、7の時僕もそれやった記憶があるんで、ああいうのね、いいんですよね。普通だとできないからね。で、武将とのつながりでより深まる人間ドラマ。お気に入りの武将と関係を深めていくことで、結婚したり、義兄弟の縮りを結ぶことも可能。また、配偶者との間には子供が誕生し、血縁関係を持ったエディット武将として登録できる。その武将をプレイヤーとして再び、走破モードで遊ぶことも可能ということで、これは、完全にイフだよね。まあだから、女性武将と男性武将、まあいろいろいるから、まあ本当にこんな人がいたかどうかは、まあまあでも三国志、正史じゃなくて演技から撮ってればまあフィクション、ノンフィクションの、まあそこの合間のね、合間の何かなんで、まあ本当にいた人だけども武将だったかどうかわかんないような女性との男性がこう結婚してこう子供が生まれる、まあそういうことは、いろいろあるのか。だから、まあ、ファイアーエンブレムみたいな
感じとは違うのかな。でも相性を高め、やっぱりこう振られたりもするのかな。その辺あんまよくわかんないな。まあいいや、はい。次、国を強くするには、戦略システム、政略システム、戦いに備えて様々な方法で国を強化できる。内政による軍備強化、戦闘を行う上では金、兵力を充実させることが必要。金策や、兵糧調達などで、進めることはもちろん、略奪して一気に進めることもできる。で、武将の登用、有能な武将を集めることも重要。政略コマンドや戦闘後の捕虜の勧誘、新要素なんだこれ、散策かなどで好きな武将を登用できる。本作では、各都市に武将を配置し、配置した武将のみがその都市からの侵略戦や、防衛戦で参加が可能になる。多くの武将を登用し、各都市へ配置しておくことが有利になる。配置しておくと有利になる。あ、これクリックしなくても下に書いてあった。新要素、散策。自身の、領地の中で武将との交流ができる新要素。武将との交流。食事や囲碁などを楽しんだりすると交友を深められるほか、武将たちの様々な一面を見ることができる。ああ、なんかコマンドで、なんか何々をしました的に出るのは以前もなんかあったと思うんです。散策じゃないんだけども。まあこれはあれだよね、なんだ。無双オロチとかでさ、こう、拠点でこう、交流したりする要素あるじゃないですか。ああいうのに近いのかな。うん、まあまあいいや。で、在野武将の登用。散策中、国に属していない在野武将を登用できる。武将との友好度を高めると、登用を受けてくれる確率がアップする。その他、散策によって発見できる在野武将も存在する。まあ、なんか動き回れるけど、どのぐらい自由度があるかだよね、これ。あんまりさ、毎月のようにこう、ふらふら歩き回るっても結構めんどくさいじゃないですか、この手の。やっぱシミュレーション的な要素からいくと。それよりはバシバシ戦いたい気がするから、コマンドでサクッとこうね、勝手にこう、仲間が増えていった方がやりやすい気がするから、まあその辺どうなんだろう。散策での武将同行。有効度が一定以上になった武将を同行させ、散策を楽しむことも可能。同行中に賊や獣を一定以上撃破すると、同行させている武将から贈り物がもらえることも。フォトモードを使用すると、細かいカメラ角度や時間、天候などを設定して撮影も楽しめる。結構この散策って時間かかりそうですね。でもそこで戦闘もあるってことは、はい。まあいいのかな。はい。で、武将との友好度。本作ではプレイヤーと各武将との友好関係を示す友好度があり、友好度を高めることで武将たちから国の強化につながる協力を得られるようになる。有効度は政策コマンドで新要素散策のほか、一緒に戦ったり、提案された作戦飛型を採用するなど、多種多様な方法で高めることができる。ということでね。なるほどね。作戦飛型の提案。武将との有効度を上げると、戦闘準備中に作戦飛型を提案してくれる。作戦飛型を採用すると、提案武将との有効度がさらに上がり、より強力な作戦飛型を提案されることもある。こともあ、てことはこれやっぱ能力高い人と付き合わないとろくなでもないことが起こるっていうことも言えるような気がしますよね。はい。で、内政コマンドの連携で効果上昇。内政では他の味方武将たちもそれぞれコマンドを実行しており、同じコマンドを選択すると連携が発動。有効度が高いと効果が上がるほか、セリフの変化も見られる。画像1枚目は有効度低、画像2枚目は有効度高の効果。なるほど。わかんない。わかんない。わかんない。
まあいいや、はい。立場を超えた、指示出しが可能。通常、個別指示は自分よりも下の立場の武将にしかできないが、有効度が高い武将には立場に関係なく、個別提示ができるってことは。まあ、あれですよね。だから、こう、普通にまだ遊んだことない人からすると、こういうゲームっていうのは、自分がボスで、こう、仲間を引き連れてる感じがあるけど、これ、在野に出れるから、在野に出れるってことは、どっかに雇ってもらって、そこでこう、出世するようなこともあるから、まあ、あくまでも、自分立場は自由なわけですよ。だから、そういう時でも有効度が高いと、上司に対しても指示ができる。まあ、そういうことなんだろうなと思います。はい。で、キャラメイク。本作のキャラメイクは、前作よりパワーアップし、髪、顔、髭、化粧など多くのパーツを細部まで設定できるのはもちろん、新要素として衣装と防具の重ねじが可能に。なかなか、いろいろこだわれるのね。従来は衣服と防具が一体化されたデザインであったが、本作では衣服と防具が個別に設定できる。また散策時の防具表示を部位ごとに設定できるので、発生するイベント中も含めて、衣服のみの姿でプレイ可能。これなかなか凝ってるけど、なんだろうな、こう、アクションゲームとかシミュレーションサクッとやりたい人には、まあめんどくさくてやらなそうだけど、まあこだわって遊びたい人にはガンガンこだわれるっていう感じかな。はい。ということでね、プロダクト。通常版、パッケージ版、PS5、PS4、Nintendo Switch。で、これ7480円ですね。で、ダウンロード版の方には Xbox シリーズ系が入ってると。まあ、Steam も入ってると。まあ、そういうことですね。まあ、ここでは関係ないんで、無視。無視じゃないか。豪華版ね。パッケージの方の豪華版。そして、新三国無双8 Empires 20周年記念ボックスというのがあって、まあ、これは、何が入ってるかっていうと、まあ、ゲームソフトと、全94キャラクター20周年記念セレクション画集と、キャラクターカード94枚セット、スタンド付き、オリジナルサウンドトラック CD2 枚組ということなので、まあ、スタンド付きってことはキャラクターカードを自分の、94枚もあるのに自分が好きなキャラクターを複数枚、1枚なのかな、わかんないけど、それを飾るっていう、豪華だけども、ちょっと、スタンド、いっぱい欲しいな。全部あんのかな ?94 枚分あんのかな、まあ、そこは、よくわかんないけどね。94枚分あっても逆にこう、全部立てるのも辛そうだしね。まあまあ、ちょっと、いいや。わかんないからいいや。でも、これすごいな。94キャラクター20周年記念セレクション画集って何なんだろう。これは、これまでの三国無双と繋がってる、での94キャラクターなのかな。ちょっとあんまりこう、なんだろう、こう、消えたキャラクターとかがいるかいないかよくわかんないんだけど、まあ、すごいっちゃすごいのかな。で、サントラは個人的にはどうでもいいや。で、全94キャラクター20周年記念セレクション画集は、過去に発売された新三国無双シリーズのトレジャーボックスに同梱された画集から一部抜粋して再編集したものですってあるから、これは昔のね、あのトレジャーボックスをいっぱい持ってる人からすると、どうでもいいって感じなのか。ああ、どうなんだろう。そうなるとちょっと価値が変わってくるよね。いつもね、ボックス、トレジャーボックスとか買ってる人からすると、ああ、またこの素材っすか、みたいになるってことだよね。そこでこう価値観が変わるね。はい。まあいいや。で、これ通常版が7480円で、限定版がこの、16,280円。結構差があるね。あとはゲームシティのバージョンと、あとデジタルのバージョンがあるね。まあいいや。はい。ということで、こっちで。これか。まあ、プロダクト、こっちを見た方がいいね。はい。ということで、新三国無双8エンパイアーズね。こちら3種類ね。はい。まあ、とりあえず、対応機種はね、パッケージ以外だと、まあ、いろいろあります。はい。ということで、あ、ここには何も書いてなかったのか。こっち戻らない方が良かった。こっちで見た方が良かったのか。あった。あ、違う。あれ？
違う。そうじゃないや。だからもうこれで全部見ろってことだったのか。じゃあ7480円がいいか、いいかじゃないか。16280円の方限定版ボックスを買うか。個人的にはやっぱりパッケージ版の方、通常の方なんですけど、ただ個人的にはね、まだ新三国無双8自体を実はプレイしてないので、そっちを先にプレイした方がいいのかなと個人的には思ってしまいました。何の参考にもならない意見です。はい。ということでね、この動画がね、役に立った方はグッドの評価、あとチャンネル登録をよろしくお願いします。以上、サッカーでした。